その後4番の西島、昨日は川田は切り替え篠崎を追っての4着、地元5番の伊藤は昨日は奥井の仕掛けに離れ5着に割っています。打賞の周回です。2番手の内村がちょっとだけ、7番関口の車間を上げた、6番の吉岡も4番手の川田との間をちょっとだけ車間を上げています。人気を集めた内村と吉岡が前の選手、車間をおのおの約1車身空けています。内村が相当吉岡の出方を意識しています。何度も何度も気にしております。それに対して吉岡は冷静沈着な立ち回りか、鐘が鳴っています。人気を集めた内村と吉岡、我慢比べながら4コーナー行った。5番手から吉岡翔也先にいて、1番の内村が合わせていきますが、先に6番の吉岡ホームかました。ホームのかまし1番の内村は飛びついた。4番西村と2番で踏み合って、1番内村が踏み勝った。その後2番の鈴木は終始内村をマークする。7番手から5番の地元伊藤堀が勝負行く。7番手から伊藤が自らまくる。まくるが現在は4番手西林の外、3番手2番の鈴木が踏み勝った。その後3番の川田が踏み勝った。2番手から内村外持ち出した直線コース、6番吉岡さん、吉岡かまし乗った1番内村並んで追い込んで2着はどうか。2番6番2着微妙だ。まくられて7着に割っています。6番新人の田中ルナ、昨日はジャン4コーナーが先行も吉岡にまくられ6着に割っています。打賞の周回です。人気は4番の梶田、7番奥井、2強対決のお客様の指示内容となっていますが、どういう決着迎えるか。3周回目に入っていますが、我慢比べ誰がレースを動かすのか。このまま静かな流れのまま残り1周半、鐘の合図を迎えて7番の奥井が少し車間を開けた。3コーナー6番手5番の佐々木彩が2センターじわじわと動いて、2番のナスと並走です。4コーナー4番手から7番の奥井が2走目、ここはかまします。奥井のかまし、3番の篠崎は飛びついたが、2番手は2番のナスも意味が踏み勝った。3番の篠崎は3番手、梶田は初日同様4番手から足を止める勝負か。5番の佐々木が5番手、6番手は6番の田中と1番の三宅、並走状況。バック4番手4番の梶田、今日は幕力の勝負か。3コーナー2番手ナスの横、2番で踏み合った。その下の3番5番並走だって、4コーナーが直線だ。2番手以降固まってる。7番奥井先頭、奥井先頭、4番の梶田最後踏み勝ってゴリ。4番7番2番あたりか、梶田舞です。4コーナー回ります。まもなく赤番標識が近づきます。まだ児玉は我慢している。正攻法の柿水がチラッチラッと児玉の動き、同期でもあります。98期の同期対決、やはりここは気持ちと気持ち、ハート対ハートの対決。4番柿水突っ張った、柿水が突っ張って児玉、少し足を筋肉を使わされた、脚力をなんとか最小限で食い止めるか。どこから行く児玉、同期の柿水と、ここはもう同期対決、気持ちで勝った方が有利です。児玉まだ我慢するか。4番の柿水ホームからいた、残り1周勝負です。柿水は最終周回ペースを上げた。児玉拓馬どうする、まだ4番で番手の土井がちょっとだけ車間が空き始めた。一方もだ、児玉間に合うのか。3コーナーようやく3コーナーからスパート、5番の土井も少し離れかけている。番手福島抵抗直線、それでもなんとか児玉がねじ伏せたが、並んでいこうだ。同期2人並んで1番5番の3着もどうか。ちょっとだけ滝本が車間を空けた。4コーナー一気に7番の今岡を叩きに行く。7番の今岡が前前と踏み込んで突っ張りにかかった。打賞の周回、お互い気持ちのヒートアップだが、おっと5番の滝本いけないか。1番の工藤が打賞前もう1回滝本を迎え入れた。打賞滝本3番手の車間は2車身半、7番の今岡が2センターでは少し流している。滝本の出方を確認、4コーナーからホーム、さらにスピードを上げていく。これをホーム4番手滝本、2度目のアタックだ。いけるのか。大瀬戸が車間を空けて2度抵抗、力尽きた。工藤が自分から行く、工藤がまくる。大瀬戸ここは抵抗乗り越えた、工藤がまくり切る。丹波もついていく、離れかけた、次いけるか。あとは2番の大瀬戸が切り替え向けに4コーナーあった、工藤がじりぐらした。3番の丹波、岡山勢のワンツーだと3着は2番6番どっちだ。3着微妙です。
やがて左手赤番近づきます。4周回目に間もなく突入。増原を坂本が抑えます。坂田の後ろに2番車の山口、先に切り替えて6番の佐竹は現時点では広島勢追走の意思表示です。今度は坂本ラインが流れの上で4車になった。4対3、逆に坂本ラインが4車となった模様で打勝。このまま坂本としては4人で攻めていけるか。別戦勝負の増原どうする。増原がバンクの上に上がろうとしているが、そのあたり坂本も意識している。踏み合い勝負を先にいた増原が先にいた、かました、かましていく。坂本がどこまで抵抗する。5番の塚本が連結離れています。内側坂本が一人で抵抗。1番の前袖木柄もつれてバック。6番で3番坂田、6番で坂田まくる。坂田が6番では一刀両断だ。これは波乱の展開だ。6番では豪快に3番坂田義行飲み込んだ。横2着合わ2着どうだ、1六に2着どうか。勝ったのは坂田義行。勝負どころが近づきます。山中隆夫は前で待ち構えます。気合をつけて地元山本、西田と中国勢。4番の平尾が西田の後を追いかけてくる。山中隆夫は中国の3番手か。ジャン前の2コーナー、山本翔と平尾和崎、気持ちの戦い。ジャン前で平尾和崎は前に出る。山本翔は今日も飛びつくか。同じことを今日も、今度は大ベテランの西川に挑戦状。西川の気持ちに火がついた。山本翔挑戦、貫禄で西川仕掛け。この後ろに3番の西田が切り替えた。山中隆夫もうまく立ち回って4番手。5番の坂田翔バック手前4番手が、山中隆夫が縦の勝負。2番手西川仕掛け止められない。3コーナーで疲労を飲み込んだ山中隆夫。坂田翔ここに7番の上福士が抜き替えて直線コース。負けられない戦い。2番山中隆夫に5番の坂田翔並んでゴールだ。7番の上彦氏は3着。4コーナー回ります。池田亮が前で待ち構え、後ろを見た。前傾姿勢原口、打掌の周回。4周回目、バンクの上の方に上がった原口。2番車の友貞も様子見る。友貞がどうするか。流れ次第では小川のところを飛びつくのか。友貞もここはかなり意識している。かなりペースを池田亮をスローダウンさせた。車間を上げて友貞が3番手。友貞が揺さぶりをかけた。九州勢に友貞が一旦揺さぶりをかけて鐘が鳴って、4番池田亮が3コーナーから徐々に、これは初日得点同様、腹をくくったか。先行勝負に出そうです。原口はまくりか。このまま2車でも行きます。友貞が2番手の車間を3車陣徐々に詰めて、いざとなれば友貞、これは自分から仕掛ける雰囲気か。3番手友貞、5番手原口、コールアウト、先に仕掛けたのはバック手前、5番手から原口、友貞抵抗、友貞が合わせる。さらに番手から6番大谷が抵抗、大谷が合わせていく。2番の友貞大谷乗っていく。6番手から小川して内も折り込む直線、横広がった、横広がった。7番原口、原口が抜け出して6対1、2着微妙だ。4番の三石、3番の山形、九州勢の横を蓋をして、そのまま前段接近です。大川が前々踏み込んで残り2周。三石、山形、徳島勢が1コーナー一旦インを切って、そこを1番の大川が強気の競争も、6番の瀬戸が強引に2コーナー抑えた。九州勢が前に出て、1番の大川、7番三宅、中国勢が一気にいった。ジャン3コーナー、6番の瀬戸に襲いかかった大川より地元の三宅を捨てて、まさに昨日の池田料理の同様、男気に勝る先行だ。気迫の先行、これを6番手から4番の三石が迫ってくる。追い上げて3番や4番で割り込んだ。九州ではラインを崩れている。徳島でもこれは山田が切り替えた。2コーナー3番で間発、瀬戸の仕掛け、三宅達也余裕ある、うまく合わせて冷静沈着。番手から発進、番手前後ろ2番手、1、2、3、4、4、3もついたか。3番の山形が切り抜い、2番手、2番の小岩3番手、4コーナーが直線、7番三宅達也会心の番手巻き乗った。3番山形ですが、7番3番2番三宅達也連勝。
小川城太の動きを2度3度何度も確認。赤番前から相当外小川城太踏み込んでいく。内藤足も四国で乗っていった。打掌の周回、一旦動いたが5番の九島突っ張った。渋谷に1センター、内藤は4番で切り替えた。4番で内藤と5番で小川、車間は4差身弱。四国トリオ小川城太、足の貯金はまだ余ってるか残ってるか。3コーナー九島がとことん行きます。前傾勢でぐいぐいとがむしゃらにとことん行きます。思い切っていきます。番手の新井がちょっと車間を空き始め、最終ホーム5番手から逆襲。小川城太3番手、角良も気づいた。ここはもう2コーナー会心の番手まくり。新井隆弘、角良正史、内藤足も乗っていく。7番の小川城太、内藤3番手並走。小川城太はこれより前後、内藤3番チャンスをかかる。4コーナーが直線、新井隆弘会心の番手まくり。3番の角良特選組のワンツー、地元内藤3番手、1番3番6番です。